今日は全日本模型ホビーショーにやってきたぞ。プラモといえば車だよね。マクロスはどこのやつがおすすめ？令和に天空戦記シュラト？やっぱりバンダイか？未来ロボット研究所。やってきましたよ、全日本模型ホビーショー。東京ビッグサイト、この間おもちゃショーで来て以来、今年2回目かな。東京ビッグサイトの本体ってさ、上のピラミッドじゃなくてここなんだぜ。絶対ピラミッドが本体だと思うよね。これ入ったことないんだよな、そこ。はい、ということで本当に来たっていう証拠です。東京ビッグサイト南12ホール。いい大きさだね。ちょうどいい。会場違うけどさ、東京ゲームショウとかは広すぎて見切れないよね。いや、これぐらいがいい感じだな。早速手前から行こう。レッツラゴー。さあ、だんだん見えてきました。どこから行こうかな。手前に見えるのは寿屋。寿屋が近いな。じゃあまずは寿屋。アーマードコアシリーズがたくさん並んでいました。まあこの辺はね、僕の守備範囲外ではあるんだけど、見てる人ちょっと興味あるかなと思って。これはファミレスで見る猫型配膳ロボ。これどうやって遊ぶのって、あれでしょね、女神デバイスとかフレームアームガールズとかと一緒に遊ぶんだよね、きっとね。ちょっとそそるな。はい、次。ヘキサギア、他。この辺もね、守備範囲外なんではあるが、まあ一応撮ってきたぞ。なんで静止画ばっかりかっていうと、動画撮影禁止のブースが結構多くて、そういうところは写真だけで失礼しております。いや、ちょっとさ、勢い余って動画撮っちゃって写真撮ってないところがあるので、アングルがあんまり良くないものとかもあるんですけど、ご容赦。まあ、あくまでね、この展示会の雰囲気を楽しんでくれたりとかしてくれたら嬉しいかな。フロントミッションいいよね。これ、そうだ、このパーツ変更の画面みたいな感じに並べるのとか楽しいよね。アーマードコアもに。でもね、一番人気は女神デバイスのところだな。続きまして、青島結構俺好きよ。まずはやっぱり一番目立つのはここかな。バリアブルファイターガールズね。女の子がさ、ガーオークにバイク的にまたがったりとか、バトロイドをアーマー的に着込んだりするのが楽しいシリーズなんだけど、最近オリジナル女の子キャラじゃなくってこうプレイヤーバージョンとかさ、かなめさんとかさ、こうアニメの中の劇中のねキャラが立体化されるようになってきたんだよね。僕はね、ランカちゃんが出たからにはセールバージョンが出るのを待ってますよ。よろしくお願いします、青島さん。まあでも青島さんといえばね、キャラモデルばっかりじゃなくて、このスナップキットの車の商品めっちゃ並んでない？大ヒット商品だよね、きっと。どんどん行くよ。続きまして、長谷川ブース。長谷川のマクロスはね、真面目マクロスなのよ。色気とかね、女の子とかじゃない。まあ、進み分けできてていいよね、商品展開がね。同じバトロイドとかバルキリー出してもな。でもね、バンダイが HG 出してきてるからね、ちょっと苦戦するかな。まあ、バンダイのアテントで見つからないんだけどね。ザブングルね。ガンダム以外はさ、いろんなメーカーが商品化してるから楽しいよね。バンダイ一社体制のガンダムって、独占禁止法に引っかからんの？大丈夫だ。まあ、この長谷川さんのザブングルもね、きっちり作るとこんなにかっこいいし、アイアンギアもこんなにかっこいいぜというところがよくわかるブースでした。あとは長谷川といえば航空機なんだけど、このバルキリーな、YF19 のバルキリーエクスカリバー、このファイター形態は長谷川ならではの技術だよね。隅っこにしか映ってないけどさ、長谷川の VF1 バルキリーも好きなんだよね、俺。ランプラ以外も作っていくか。ここは同友者ね、戦車とかね好きだった。天空戦記シュラト大好きだった
んだよな、俺これ。令和に再び出会えるとは。いや、バンダイのプラも揃えたな。アニメはさ、後期が大変な作画崩壊だったので、まあシナリオは最高なんだからなんとかリメイクできんかな。これね、2クール目まではね、すごいクオリティ高かったのよ。ただ、放送期間が急に伸びたことで、もうスタッフがね、解散してたから、海外に作画を任せるしかなかったのよね。で、任せた結果、崩壊するという、崩壊した結果、伸びたはずの放送期間が再び短くなって、3クールでちょいで終わるっていうね、逸話のあるアニメなんですけど、すげえ面白かったんだな。タカラトミーさん、東京おもちゃショーでも来たよね。ピースパークのブースですわ。ミクロマン的なものだったり、トランスフォーマー的なものだったりとかがみんなね、大人向けの、まあ、誤解を恐れずに言うと、魂ネーションみたいな大人向けのブランド、タカラトミーさんが立ち上げたというところで、いろいろね、しづらいアイテムあるんだけど、このゾイド娘的なの、まあ、売れるんじゃないのかな。いや、まあ、僕自身はゾイドをかすってないので、どうなのかちょっとわからんけれども。かすってはいるな。一番最初の初期のゾイドは遊んでたな。お、出た！龍剣道がある！嬉しい！東京丸井さん。まあ、トイガンだったりエアガンだったりとか作ってるメーカーなんだけど、ガンゲールオンラインのコラボが一押しですな。いや、良いマーチャンアイテム見つかったよね。なかなかキャラクターコラボモデルとかも出しにくいけどさ、こうやって明確にピーちゃんだってわかるような商品とかが作れるって、丸井さんこれあと10年はこすれるよ。いや、来ました、バンダイナムコブース。ガンプラ探すぜ。ここもね、基本動画撮影禁止だったので、中に入ったら写真ばっかりになるので、明日から。東京おもちゃショーではね、ガンプラなかったから雪辱を果たす。おめえを挽回するぜ。まあ、プラモばっかりじゃないね。アクションフィギュア系もね、並んでたりするんだけれども、バンダイさんにもマクロスがあるのよね。長谷川もそうだし、青島もそうだけど、でもこのマックス夫妻のセットは揃えたくなる、いいディスプレイの仕方かな。さあ、アクションフィギュアのブースにはいろいろありましたが、僕はガンプラのブースに直行するのです。その前にね、横にね、いつも恐竜のプラもガンプラと一緒にあるよね。あった初代ガンプラのリバイバルキット。これ今日発売だったんだ。これはちょっと欲しいな、改造用に。いつものね、シルエットクイズね。謎のシルエット。まあ、そのうちまた正体が明かされるでしょう。いや、さすが模型ショー、おもちゃショーと違ってさ、目白押しですわ、商品が。この中で気になるのは、サザビーね。この間作ったサザビーとは全く別物だな。戦ったら絶対勝てない。未だにこういうウェポンセット出してくれるのも嬉しいよね。地味に売れてんのかな。やっと G セルフがリニューアルされたよ。主人公ガンダムなのにさ、放送当時のキットしかないんだもんね。お、待って、ちょっとベタだけどかっこいい。 RG のニューガンダムのダブルフィンファンネルなんだけど、そもそもの RG のニューガンダム超かっこいいよね。なんなんだろう、既製品なのに超一かっこいいかもしれん。まだまだあんのよ。もうひな壇が佃煮のようになっているのよ。いろいろあるんだけれども、復讐のレクイエムの無識別型ザク2ね。また新しいザク増えちゃった。ガンバレルストライカーも、これもオタク心をくすぐるよな。ようやく待望のキャバリアも商品化ですよ。俺作っちゃったけどね、スクラッチで。デルタザインこんな色になるんだ。これ成型色これで決まりかな。 RG のシャイニングガンダムね。これも鉄板だね。まあいろいろあるんだけど、俺はこいつに期待してるぜ。まあ他にもね、いろんなアイテムが並んでいたわけさ。遊戯王忘れてる。遊戯王はこいつは見ておかねば。欲しい。あ、カズレーザーさんがいたんだ。ツイッターでもカズレーザーさんいたって
いうの見て動画編集してて気づいたよ。当日全然気づかなかったな。いや、お会いしたかったなって言っても別に知り合いでも会ったこともないので、会っても何も起きないんですかね。はい。バンダイを去ったので、次はボークスブース。ボークスといえば、5スターストーリーズかな。いや、このレッドミラージュとか超かっこいいな。いや、欲しいなとは常々思うんだけど、このランチャーの長さとか思うと家に置くとこないなっていうところが先に頭に来てしまうよね。モデラー失格かしら。あとはね、ゴティックメイドもね、やっぱりボックスすげえなと思うでしょ。ウェーブさんです。ウェーブさんのカイゼリン同様、同じゴティックメイドなんだけど、これもかっけえな。いや、正直ね、みんなもそうだと思うんだけど、モーターヘッドからゴティックメイドになった時になんじゃこらって思ったでしょ。思ったのよ。だけど今すげえかっこよく見える。やっぱり先進的なセンス持ってんだね、長野先生は。ウェーブさんにもボトムズシリーズとかマクロスシリーズとかあんのよね。この辺やっぱりメーカーがこうクロスオーバーして商品作ってんの面白いよね。ちゃんと住み分けで機体被らないように作ってたりするしね。こんなオリジナル商品もありつつ、テッカマンブレードとかエヴァンゲリオンとかも出すんだな。ベルファインさん、スラングルですよ。今あえてのスラングルですよ。しかも超出来が良くて完全変形のスラングル。スラングルを知っている人たちはもう50代なんじゃないかい。まあでもね、買うんだろうな、その50代が。会場にいた人たちがゴリラだって言ってた。ゴリラじゃなくてスラングルなんだよなと思いつつ、主題歌がゴリラだからしょうがないよな。こんな古いアイテムばっかりで大丈夫なのかいベルファインさんと思ったら、ちゃんと推しの子みたいな今時のアイテムもありました。ホビージャパンブースもあったよ。ホビージャパンブースでもね、いろんなアイテムがあって、まあこの辺かな、目玉はみんなに見てほしい制作中のモックアップなんですが、この辺も人気は根強いよね。まあでも実は俺かすってないんだよな。あとはさ、メガネ売ってんだよ。メガネいるのかな、やっぱり。かけてないんだけど、違うの？普通の老眼鏡と一味違うのこれ。いやー、見た。だいぶ見たかな。いや、他にもね、細かい、こういう、デスクを置いていたりとか、塗料のブースだったりとか、いろいろ言ったんだけど、まあ全部まとめきれないなと思いながら、最後、青島さんに立ち寄ったら、くじ引きしてたんで、豪華商品が当たるかなと思って当たりましたよ。一番多くの人に当たる青島特製ステッカー。パソコンに貼るわ。嬉しいね、ステッカーってね。さあ、一日楽しませていただきました。おもちゃショーもいいし、東京ゲームショーもいいんだけど、やっぱりホビーショー、模型ショーだな。わしが輝く場所は。さあ、いかがだったでしょうか。個人的に気になったのをまとめると、まずはね、ニューガンダムかよって言われるけど、RG のニューガンダムさっさと買えって話だよな。天空戦記シュラト。1万円するんだけど、これな、当時大好きだったコンテンツなだけに。あとはレッドミラージュフォークスのいつか買いたい。あとメカトロイーゴのスコープドッグもちょっと可愛いね。これはすぐ買えるかな。みんなは気になるアイテムあったかな。ここまでご覧いただきありがとうございました。商品レビューというよりはね、会場の雰囲気感じてもらうような動画でした。ちょっとでもいいなと思った方はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。グッド